第3試合スーパーフェザー級4回戦を行います。赤子が3戦1勝2敗127パウンド4分の3石田所属徳永勝利を目指す赤コーナーの徳永龍輝。青コーナー2戦1勝1敗127パウンド4分の3新生所属牧健太。こちらもプロデビュー戦以来の勝利を目指します。青コーナー牧健太。さあ改めまして牧健太は久保さんと同じく新生児の所属ということで、はい、久保さんから見てこの牧選手はどんな選手ですか？そうですね、さっきジムのトレーナーの子が言ってたんですけども、あの不器用で真面目な選手です。不器用という言葉もあ、そうです、そうです、はい、まあ、ただ不器用ながらもという言い方もできますね。そうですね、はい、真面目でコツコツ実力を培ってきたという牧、そして一方こちら赤コーナーの徳永龍輝、両者ともにデビュー戦以来の勝利を目指すこのリアルスピリッツの舞台になりました。さあ第1ラウンド始まりました。58キロ契約スーパーフェザー級相当の階級になります。4回戦お互いの左ジャンプまずは青いブロックの牧が積極的に手数出しています。そうですね、はい、本来これしかできないって本人が分かっているので、あ、そうですか、はい、近い距離になってプレッシャーをかけているのは牧ですが、ただ徳永もパンチ返していきます。赤いグローブ、お互いの中に中央に戻ってきました。画面の向こう側が赤コーナーの徳永です。ここまで3戦1勝2敗、そして今左側になっているのが牧健太、2戦1勝1敗です。左のジャンプ、少し距離を測るようなそんな感じでしょうか徳永。そうですね、おお、大きな右ですが、これは空振りです。マック選手、練習でいうと14オンスの大きなグローブでだとそのブロッキングで前にはいけていいスパーリングラインができているんですけど、それをまた8オンスになった時にそれができるのかっていうことが難しいので、やっぱ小さいグローブになるとまた変わってくるので展開が、やはりこうトレーニングと実践では違うと。そうですね、やっぱ14オンスと大きなヘッドギアで守られている中での練習とやっぱ実践は違いますし、だけどマキー選手はやっぱ練習通りの通りにできているので、なるほど、はい、ただね、2試合目の前回で負けた試合の時はやっぱりこの要所要所でやっぱりもらってはいけないパンチがやっぱりガードの上でもやっぱり効いてくるので、8オンスだと、はい、そこをまあ修正して8オンスでできる。みんな強烈な右、徳永の右です。おっと、ただ枠に返してきました。少し強いパンチが画面を捉えたという徳永のパンチです。右、牧が返していきます。まあ、なかなか実践とトレーニングを同じように意識することは難しいところなんですけれども、まあ、それをやらなくてはいけないところなんですね。そうですね、8オンスの想定した動きができないとやっぱり意味がないので、互いにプロデビュー戦以来の白星を目指すというこの舞台。ロープを背負いながらも徳永がパンチ出していきますが、少しちょっとプレッシャーに押されているようなそんな印象も受けます。マキが積極的に前に出ていく。左を返していったのは徳永です。30パンチはもらいましたけれども、マキがなかなかいいプレッシャーかけてるんじゃないでしょうか。そうですね、練習通りその8のスピできている形には見えますね。まあ、徳永選手が今どういうふうに持っているかですよね。これでプレッシャーを感じていたらまた距離が迫るでしょうし、はい、けどまだ今のところ見ているとまだ強いパンチが打てているので、はい、左から右、もう一度打っていった徳永です。ただ追いかけていってここで第1ラウンド終了です。いや、徳永に強烈なパンチが見られましたが、第1ラウンドの印象というのはございますか？あ、そうですね、これはまあお互い自分がやらないといけないことをやっているかなという印象ですね。2ラウンド以降このままこの展開で続くのか、
まあ、牧選手はこう行かないといけないので、はい、来るとは思うんですけど、徳永選手がどう感じているかですよね、このプレッシャーを、だけどこういった今流れている映像でもこういったパンチがやっぱりスパーリングだとヘッドギアでつけて大きなグローブで前に来れるんですけども、試合になってくるとやっぱり打点が変わってくるので、そこら辺が牧選手がどう思っているかですね。またなかなか難しいところではあるんですが、こちらが赤コーナーの徳永龍希、一度大きな右のパンチ、オーバーハンディングのパンチを牧に当てていきました。さあお互いにセコンドコーナーに戻って何を持ったか、第2ラウンド始まっています。まあ、そのラウンドもまず前に出ていこうというのはアルグローブの牧ですね。プレッシャーをどう感じているのかという徳永、まあ、徳永選手は相手も来るのが分かっているので、はい、やっぱりジャブをその場で打つだ出すだけでやっぱ当たるんですよね。だからまだ精神的にはまだ余裕があるのかなっていう感じに見えます。なるほど、はい、それでも牧は来るので、はいはい、前に出てきます。はい、そしてコーナーギワーとショートアッパー、徳永右です。距離を取ってワンツー。さあ牧の得意のパンチというものもここから出していきたいところ、牧の得意技というのはどうあるんですか。まあ前に行くことじゃないですか。あ、強さだとは思う。なるほど、もうやっぱり前に行かないといけない、そして手を出さないといけないっていうその両方が同時になってくるとやっぱり流れてしまうんですよね。歩く動作と手を出すっていう動作でやっぱり流れてしまうので、はい、それでは相手に力が伝わらない可能性があるので、はい、でこれだったら耐えられると思ったら力が打ち返してくるので、精神力も大きくされる。あ、そうですね、はい、いい。ガード固めながらですが、少し下がったところに右を当ててきた徳永。かなり頭を動かしたが早く動いていく。ほら、ジャグ忘れないよ。全身全身、ジャグ忘れないね。牧選手、今のポジションが良かったですね。はい、今ちょっと効いたのかな。お、はい、ちょっと嫌がりました。はい、ここまでは徳永はさすがながらもというボクシングです。マキの連打、本当に追い詰めてしまいました。追い詰めてここでマキの連打、アッパー、いい角度で顎を取りました。今いいパンチが徳永の顎を捉えました。さあこのままマキがプレッシャーを終始かけ続けていくのか。第2ラウンド残り34秒、あっと今度はまたしても第1ラウンドと同じく徳永の右オーバーハンド、そしてアッパーです。左、うん、右です。そしてマキがまたしても攻撃はコーナーには追い詰めようとします。残り10秒、やりもワンツーです。もっともっと止めないと、ちょっと流れというものが変わってきたでしょうか。多分徳永選手は多分右ストレートのボディストレートでちょっと嫌がったんだと思いますね。はい、だからボディっていうのはやっぱり検出すると分かるんですけども、やっぱ触れられてもちょっと嫌だと思うので、それと距離が縮まったかなと思いますね。埋めてきた動きが、はい、牧選手はボディストレートがあったので、だからもっとあれを効果的にやったら距離がもっと縮まる、自分の距離でやれるかなと思います、牧選手側としては。はい、まあ、少し今セコンドの様子、コーナーの様子映し出されていましたけれども、気持ちにちょっと余裕が出たような、そんな表情にも見えました、青コーナーの牧健太。その時絶対ガード上げながら降りるとか、まあ、下から行ってもどうにもできへんから、まあ、あとスタミナボンガン使って、もう30日プロセスコース、まもなく1年が経ちます。そしてこちら赤コーナーの徳永、デビュー戦は2021年の4月でした。第2ラウンド、すでに第3ラウンドが始まりました。さあ少し流れが変わったかもしれないという、おっと右を捉えて、そしてさあチャンスを見たか、マキが前に出る、うん、はい、切りきた。いやー、第3ラウン
ボディを捉えました。さあ青コーナー牧が立ち上がりから積極的に攻めていったという打ちまくれガードだけしっかり固まる。そうですね、徳永選手がやっぱり最初にちょっと距離を変えようと思ってやったんですけども、それがちょっと牧選手のパンチが当たる位置になってしまったかなっていう印象ですね。はい、でそこからやっぱりもう相手のこのままでダメだと思って打ち合うんですけども、やっぱり状態が浮き始めてきているので牧選手のボディが効果的に効いてきているので、ちょっと徳永選手はちょっと苦しい展開かなと思いますね。はい、2ラウンドから少しずつ牧がまあ自分のボクシングができてきている、そんなコメントもありました。さあ4回戦で58キロ契約です。最後の3分が始まりました。赤のグローブが徳永龍樹、青のグローブは牧健太、お互いにプロ2勝目を目指します。ただ第1ラウンドこれ仮に徳永が取っていたとしても、これ第4ラウンドはかなりわからないという、そんな余裕を持つということはできないですね。そうですね、はい、これはお互いというところでしょうか。はい、お互いに KO が出ると KO 発勝というところです。最終ラウンドなんで最初はやっぱり踏ん張れたんですけども、やっぱりそのマキが来ることに対してちょっと踏ん張れなくなってしまいましたね。やっぱそしてあと一番空振りっていうのが一番体力でロスをするので、はい、ちょっと踏んできましたね。はい、から右近い距離からでも手を休めようとはしないマキです。ああいうブロッキング主体の牧選手に対してはやっぱ上体でのパンチでやっぱ止まらなくなってくるので、それも想定内でのブロッキングになるので、少し威力のあるパンチらしい感じ。そうですね、やっぱり打っても体が流れる、打っても体が流れるでは止まらないの
も耐えているという素晴らしいボールを取っているでしょうか。体勢入れ替えてスパイクから左のボディです。ここは上マキの全身を押し返すような徳永、選手が取り出して中村選手ちょっとスタミナが切れ始めてきているので、うん、状態だけの手に持ってくのは最後、うん、そうですね、けど気持ちに絞ってもそれは続かないという感じですね、はい、マキ選手はもういつも通りのこのボクシングなので、そうなるとこう余裕を持ってボクシングが生まれると体力的にも何かこう余裕が生まれるような、そうですね、そんなところもあるでしょうか、はい、今一つ前に言った左ボディでちょっと徳永選手嫌だと思う、ちょっと多分嫌がったと思うので、はい、左のボディ残り45秒、右に返していく徳永本段徳永食らいついていくという、そして牧も手は休めない、徳永を押し返してきました。ここからどれだけ有効な姿勢を出せるかというところですね。そうですね、体は気持ちは前に行ってもパンチが打てなければポイントは取れないので、はい、そうですね、ボディー、そして前に前に出ようという徳永、力を振り絞ってさあ残りは10秒切った、プレッシャーをかき返していこうという徳永、それに対して牧も手を休めることはしません。プロ2勝目はどちらの手にというところ、最終ラウンド終了のゴングが鳴りました。いや最終の3分というのは久保さんから見ていかがでしたか。そうですね、徳永選手も最初自分のボクシングでポイント取りに行かないといけないと思ったんですけども、牧選手の距離になってたかなっていう印象ですね、ただ牧も失礼、徳永の方も気力というのはかなり最終ラウンドに見られました。なんとかプロ2勝目をという気持ちの強さというものを見せてくれました両者。さあどちらの第3試合4回戦採点の結果を発表いたします。ジャッジ大藤貴之、ジャッジ松原信弘、ジャッジ半田隆輝、三者ともに38対38の判定によりこの試合はドロー、引き分けでございます。38対38が3名同ということになりました。いやー久保さん、これは難しいジャッジになったということでしょうか。そうですね、けどちょっと新生ジムの後輩なので牧選手側でちょっと話をさせてもらうと、やっぱり牧選手は前回よりも意識しないといけないことが少しずつ成長できたかなとは思っているのでいいかなと思います。徳永選手も徳永選手で自分のボクシングを貫こうという気持ちの強さが見えたのでいい試合だと思います、はい、さあ第3試合58キロ契約の一戦は38対38が3名ドローという結果に終わりました。